ポポルブフ第34章東方への旅。神官たちが去ってからだいぶ時が経ちました。彼らの息子たちは父たちの助言を忘れてはいませんでした。息子たちの3人、すなわちカウェック族のバラムキツェの息子グオカイブ、ニハイブ族のバラムアカブの息子のグオアクテック、アハウキチェ族のマフクタフの息子グオアハウは家族や一族の者に告げました。私たちは父たちの言いつけを守り、東方の故地へ行かなければならない。私たちは死なない。また戻ってくる。3人の息子たちは旅を重ね、海を渡り、東方の彼らの故地へ至りました。彼らは知恵と知識を備え、ただの平凡な人間ではありませんでした。そこにはすべての王国を支配する偉大な王であるナクシット王がいました。そして3人の息子たちに彼らの王国の印綬とその印であるすべての品々を与えました。息子たちに与えられたのはアフポップと呼ばれる最高審議官とアフポップカマハと呼ばれる審議会代表の印綬、王位の印である天蓋、王座、骨の笛、太鼓、光り輝くパウダー、オード、ピューマの牙、ジャガーの牙、鹿の頭と足、革の腕輪、カタツムリの殻でできた腕輪、ウリのタバコ入れ、小売柄の食器、コンゴウインコの羽と白鷺の羽でした。そして息子たちは彼らの歴史を記したトゥランの絵文書、スイワの絵文書も海の彼方から持ち帰りました。息子たちはこれらの品々を持ってハカウィツの町にたどり着きました。そこですべてのタムブ部族とイロカブ部族も合流しました。すべての部族が彼らを大喜びして迎えました。またラビナル部族、カクチケル部族、アフチキナハ部族の人々も王国の尊厳の印が示されたことに喜び、ハカウィツの町に集まってきてここに暮らすようになりました。やがてあまりにも人が増えすぎたので、彼らはハカウィツの町を離れ、新しい町、トゲの場所を意味するチキッシュを作り、移り住みました。そこには4つの山があり、それぞれに町の名前が付けられました。ここで彼らは何年もの間住み続け、ますます人が増えていきました。彼らは娘たちを豪意と贈り物のためだけに他の一族の息子と結婚させました。彼らはチキッシュ、チチャック、フメタハ、クルバ、ガウィナルなどの自分たちの住む部落を訪ね歩いたりするだけでなく、まだ人の住んでいない土地も探し歩きました。彼らはますます人数が増えていったからでした。